皆さんこんにちは。プロトタイプです。今回はロイヤルコレッジ RK61 の商品レビューをしたいと思います。こちら、コンパクトキーボードと言われるファンクションキーと上記にファンクションキーがないキーボードになって、しかも英語キーボードですね。なので、では早速開封からしたいと思います。はい、プロトタイプです。では早速開封していきましょう。ということで、レッツスタート。こんな感じです。さあ、開封します。ここに USB が入ってますね。で、あとは説明書。こちらです。これが説明書になってます。こんな感じです。で、マニュアルは中国語と、それと英語ですね。英語なので、若干、英語が苦手な方は難しいかもしれませんけど、ここでは軽く英語でのファンクションキーの説明だったりとか、ペアリングの仕方について翻訳していきたいと思います。これがマニュアルです。で、USB タイプ、USB マイクロ B ですね。と、そしてこれがキーボードです。英語キーボードです。で、これが音的に青軸が入っています。オリジナルの青軸らしいのです。現メカニカル式のオリジナルの青軸のキーボードです。では早速、使い勝手を見てみましょう。こちらがパソコンにつないだ状態です。この製品、ワイヤード、有線でも接続できるって書いてあるんですけども、基本的に、まず一番初めの接続するためには、Bluetooth で認識ペアリングを行わないといけないです。なので、デスクトップ PC とかでこの製品を使いたい場合って、一回有線でつなげても意味ないですね。まずは、なので、Bluetooth 対応のマザーボードを買っていただくか、それか、Bluetooth を認識するようなアダプターみたいなのが USB とかで売ってるんですけど、そういうの買ってもらって、それで、こちらの製品と Bluetooth でペアリングをしてからコードを入れることによって認識することになります。これで、基本的にここ、ワイヤードで繋いだとしても、有線で繋いだとしても認識しないです。なので、必ず初めは Bluetooth 接続が必要になります。なので、この製品使って BIOS 画面で BIOS の設定することできません。なので、これ普通のパソコンとかだと、デルキーとかこれですね、とかを押して、BIOS 画面に行って、BIOS で設定とかってすることできるんですけれども、これワイヤードって言って、有線ですね。有線で繋がるタイプの一応製品にはなってるんですよ。で、ただし、一回 Bluetooth で接続してからじゃないと有線での認識もしないので、なので、この製品を使いたい人は、まずは Bluetooth、自分の PC 環境が Bluetooth 環境なのかっていうのを確認してからやってください。で、つながる Bluetooth は Bluetooth 3.0 以上だったらつながります。あと裏側ですね。裏側なんですけど、これスイッチがあります。ここなんですけど。このスイッチをオンオフにすることによって有線の接続をオンにするのか、オフにする、それとも無線で接続するのか、こんな感じですね。あるんですけれども、有線で繋いでれば、要するにワイヤードで繋いでればオフでも大丈夫です。ワイヤード抜いた場合はオンにしないと電源が入らないって感じです。で、充電はワイヤード状態。で、充電がどんどんちょっとこの中に入ってる内蔵バッテリーに入ってくるって感じですね。これ内蔵バッテリー式なんで、あれはないです。電池とかで交換したりとかすることはないです。じゃあ使い勝手いってみます。はい、では始めていきたいと思います。まずこれ、67キーボードって言われるタイプのやつで、ファンクションキーがついてないんですよ。じゃあどうやってファンクションキーを押すんだっていうと、ここにあるファンクションキーです。じゃあどうやってファンクションキー、ファンクションキーはファンクションキーなんです。ここにあるファンクションキーを押しながら、1から、プラスまで、ここまでですね、を押すことによってファンクションキーが動きます。これで F1。ここを押しながら、これで F1。
で逆に押さない状況だと、これが123456789まで貼ってます。で、エスケープキーは基本的にこれがニュートラルな状態がエスケープキーです。で、ファンクションキーを押しながら押すことによって波線とかを打つことができます。あと、これのポイントは、ここですね、オルトキーとか、あとこの変な謎のボタンだったりとか、ハテナとか、あとコントロール。これが十字キーになってます。なんで、上、下、左、右で十字キー。で、こっちの右側のオルトだったり、コントロールだったり、あとハテナとかって打ちたい場合は、ファンクションをしながらハテナをしたり、オルトを押すことになります。これが1個ポイントですね。なんで、基本はここの部分は、十字キーになってるのですごい使いやすいです。で、ここもエスケープキーなんでね、ニュートラルな状態がエスケープキーであり、こっちが上下上下のキーになってます。で、ここからなんですけど、まず、ファンクションキーを押しながら P を押すことによってペアリングモードになります。今ならないんですけどね。で、ペアリングモード中にパソコンの Bluetooth 接続でペアリングをしましょうってことですね。次に、ファンクションキーを押しながら QWE なんですけど、これを押すことによって、3個までペアリングを変えることができます。例えばこっちにデスクトップ、そしてこっちにノートパソコン、でこっちに iPhone だったりとか iPad みたいな感じで3つの USB をペアリングを変えることによって使うことができたりするようになっていますっていうことですね。で、ここの部分、じゃあ、ページアップとかページダウンとかエンドとかデリートとかホームとかインサートとかプリントスクリーンどうするのなんですけれども、ファンクションキーを押しながらここ Y、H、N、M、点ですね。あと K、I、U、J に入っています。ページアップする場合はファンクションキーを押しながら K。で、ページダウンでファンクションキーを押しながらここのボタン。って感じです。で、デリートもファンクションキーを押しながら L、もしくはファンクションキーを押しながらこのボタン、バックスペースですね。で、デリートに変わります。っていう感じです。で、もう一個が、これの面白い機能なんですけど、ファンクションキーを押しながら、ここのカッコの部分ですね。これを押すことによって、バックライトの強さを調整することができます。こんな感じですね。で、押しすぎちゃうと、もうこれ以上いきませんとなります。もうこれで変換可能です。で、次にこれが、ファンクションキーを押しながらこのボタンです。これを押すことによって、こういった挙動を変化させることができます。こんな感じで。で、この場合ちょっとこれ押すとこビヨンビヨンってなってます。で、もう一個。この辺でビヨーンってなってる。で、ファンクションキーをしながら強度をさせることができるところですね。こんな感じで。これは、こう、ゆっくりと光ったり閉じたりするやつです。で、あとは、このプラスとマイナスなんですけど、ここを押すと、これです。挙動の速さをコントロールできます。これを上げていくと、挙動がだんだんマックスまで上げると、このように挙動が速くなります。これも一緒ですね。他のやつも。これが今挙動が一番マックスで速い状況なんですけど、これを下げていくことによって、挙動が遅くなります。っていう感じですね。で、ここでまた挙動を変える感じ。もうマックスで速いので、ここ下げると、ゆっくりと。これも下げると、ゆっくりと挙動するようになります。まあ、これはバックライトのイルミネーションの設定なんで、まあ、これは各自がお好みでやってくださいって感じですね。こんな感じ。最後これ。で、こんな感じ。こんな感じ。で、これがボタンを押すと開く、光るってやつで。最後が、これを押すと変化する。これでしょ。これもビヨーンって光る感じですね。で、これが横一列に光る感じ。で、これで、こんな感じ。縦に光る。最後に戻ってくるって感じです。っていう感じですね。で、これ、基本的に67キーボードとかってハッピーハッキングキーボードとかが有名だったりして、ハッピーハッキングキーボードとかもいいかもしれないんですけど、これ結構いいですね。ただ、マイナス点としては、ワイヤード接続はできるんだけれども、Bluetooth 必須だってこと、一番初めのペアリングは絶対必要だよってことと、あと、これ一単体だと、バイオス画面でバイオスいじくったりすることができないっていうことですね。それ以外に関してはもう文句ないです。コンパクトですし、あと普通にデスクトップのスペースを使わないで使うことができますし、よく考えられてるんですね。上下と左右とか。っていう感じなんで、おすすめの一品です。あともう一個なんですけど、このスペースキーなんですけど、左と右、こことここにスイッチが入ってるんですよ、メカニカルな。
なので、真ん中に1個入ってるだけじゃなくて、左右でスイッチが入ってるので、押し心地的にはこっち側で押した方が、こっち側で押す方が、押し心地に大差がないようにできます。そういうところのね、細かい配りも結構できてて、とてもおすすめできる商品だと思います。なので、皆さんぜひともご購入したりとかを検討されたらどうでしょうか。以上、プロトタイプでした。最後までご視聴いただきありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。どうも、プロトタイプです。さっきは、これ、ワイヤードで接続しても、必ず、Bluetooth の接続必須だよみたいな話をしてたんですけれども、いろいろ調べた結果、このファンクションキーとタブを押すことによって、ワイヤードか、それか、ワイヤレス、無線、Bluetooth に接続するかの変更ができるみたいですね。それで、試しにファンクションキーを押しながらタブを押して、有線接続にしてから、バイオス飛べるかっていうのを調べてみたんですが、バイオスまで行けました。なので、さっきの情報っていうのはちょっと誤りがあります。これ単体でもワイヤードで有線接続、ここ有線接続して使うことができますということでした。ちょっとね、これ修正したいと思います。プロトタイプでした。This knife has a straight edge on it, so it's very easy. And maybe in our world here, there lives a happy little mountain.